今回はね、前動画にした、ファーストトマトとシンクロナス、これの種を巻いていきます。固定種の種をね、巻いていこうと思います。で、今ね、実はこの気温が、4度ぐらいなんですよね、4度ぐらい。まあだからここでは育苗はできないよね、この場所では。だけども、だいたい2ヶ月弱かかるから、まあ2ヶ月ぐらいかかるから、今3月の頭やっとかないとゴールデンウィークに植えられないなっていうことで今やっていきます。で、当然この場所では温度が足りないんで、家の中の2階の、南向きの部屋でストーブをつけてる部屋に置いて育苗しようと思います。ここで作業だけするっていう感じ。で、使う道具としてはこの育苗箱に入れて、で、ある程度大きくなってきたらこのポットに鉢上げって言って苗を取ってこっち植え替えしてさらに大きくなったのを定植するっていう形でやっていきます。で、使う土なんだけども、本来は自分の土、畑の土を使って、堆肥とかも作ってそれを混ぜて配分して、まあ、あとは液肥も自分で用意してやればいいんだけれども、去年猛暑で熱中症だの3回ぐらいになったりしてやってられなかったので、やるのを忘れてたっていうのがあって、で、今回、この、普通に売ってる培養土を使って、育苗やっていきます。まあ、この方がね、いろいろみんなもやりやすいと思うんで、堆肥とかも入ってるし、ピートモスとか水はけ、水持ちも調整してくれてるし、肥料分も最初の分は入ってるんで、やりやすいと思うんで、いきなり最初からね、自然農法、自然栽培、有機栽培とかのをやる必要は俺はないと思うんで、最初は楽に簡単にやりながら、そしてだんだんとレベルを上げていけばいいと思うんで、こういう市販の土使うのもありだとは俺は思ってますんで、まあ、やってみてほしいなと。まずは苗を作ることをやってみてほしいなと今思います。じゃあ早速作業に入っていこうと思います。こういうね、衣装ケースがあるとすごく便利で、ここに置いて直接入れてしまう。こうすればね、こぼれる心配もないし、こぼれたって集められるから、すごくおすすめ。これ1個あるといいんだよね。まあ今の家はなかなかないけれどもね、こういうプラケース1個取っておくと便利です。で、鳴らして、ある程度やったら、なんか板みたいなの、ちょうど鉄の板あったから俺は鉄の板使うんだけれども、で、軽く鳴らして、まあこうやって鳴らすのはね、その後作業しやすいからっていうのがあって鳴らしてます。衣装ケースあればほら、こぼれたの後で回収しやすいんで、おすすめ。で、ちょっとズームするか。で、ここに溝を掘っていきます。ちょっと待って。風邪気味なんだよね。まあやっていきますよ。待ってな。まあ5列くらいかな。よし。まあこれが、上溝になります。とりあえず適当でやってますで、まず光ってるな、トマトの方植えていきます。これがトマトの種です。ちっちゃいね。慎重にやっていくよ。で、トマト3列やりました。で、残ったのは、芽が出なかった時のための捕食用として取っておきます。
これもね、縛り方があってさ、ここをまず一回縛って、若干ね、若干こう、きっちりやるんじゃなくて斜めにするのね。で、こう折って、ここを折り込むっていう。そう、こうして、とりあえず種を取っておく。ね、一応ね、こういう折り方があるのね。もう一回見せとくか。ね、上を折って、若干内側の方に向けて折って、これもこっちの方に折って、ここに折り込んで挟んで、これで、とりあえず種を保存しておく。だいたいこうやってやる、俺は。まあ、それぞれのやり方あるだろうけども、俺はこんな感じです。じゃあ次、ナス、いきます。これ、ナスの種。ちょっとね、大きいね、トマトよりね。使いやすい。ナスの方多くすればよかったかな。まあ、遅巻きのナスやってもいいしね。とりあえず、巻いていきます。っていう感じで、巻き終わりました。そしたら、あとは、まあもう簡単で、まあ全部簡単なんだけどもね、これ土かけて、両脇にね、寄せた土をかけていくと。ちょっと大きいのあったから出しとくけど。だいたい種の3倍とか言うよね。埋める深さ。子供の時だったら第一関節までとか習ったり、いろいろあるんだよね。人によって違うんだよ、この深さがさ。俺は鎮圧して3倍になるぐらいっていうイメージでやってます。で、鎮圧っていうのが、ね、板を置いて上からギュッと。こうやって板を置くことによって、ね、均一にね、圧をかけられるんで、おすすめです。もっと大きいのを作ってあればいいんだけどもね、今なかったから、こういう感じであるもので、やってます。これで水持ちも良くなるし、土と種が密着するんで、やっぱこの鎮圧の作業ってのはやっぱ必要になってくるね。よいしょ。っていう感じです。顔出してる種がないかチェックして、あとは水やりして、育苗場所に持って行って終わりって感じ。今水やりします。もう雪だらけで寒いんだけれども、まあ水ね、外でやるから。で、コツとしては、ここにいきなり直でかけるんじゃなくて、外から出して、ふわっとさせてから通すように。で、少し置いてから、この上でやると最初のね、細いポツポツの水で土が掘れちゃって種が出てきたりするから、外で出してしっかりシャワーにしてから、通して何回も通り過ぎて、途中で止まっても土が掘れたり水が偏ったりするから、やはりこの往復でやるってのが大事。まあ、水やりはこんな感じです。で、あとは下のね、受け皿に入れて、このまま、2階の暖かいところに持って行って、管理しようと思います。だいたい温度が高くても20度、25度ぐらいで、夜10度、15度、まあ10度ぐらいでもいいかな。まあ、10度まで下がることはないんだけど、青森だから、断熱材が入ってるから、家の中に昔から古い家だけどもね。だいたい14度ぐらいかな。夜中消してでもね。だからちょうどいい温度にはなると思うんで、家の中でね。で、そこで育苗して、本葉が何枚だったかな。まあそれは後で調べるけども、本葉が2、3枚だったかなぐらいになったら、鉢上げっていう作業をして、で、また引き続き家の中で育苗をし続けて、ゴールデンウィークに植えるっていう形で、やっていきます。とりあえず、種まきの作業っていうものは、自体は簡単なのね。
で、問題は、巻くのも、土を入れるのも、鎮圧するのも、楽なんだけども、問題は水の量とか、温度の管理なんだよね。そこが難しくてさ、俺もなかなかやんなかった、やんないっていうか、大変でね。本来であれば、ビニールハウスやって、その、ベッドっていうか作って、ベッドっていうんだけども作ってさ、育苗する場所をね。で、そこに、こういうのでも置いて、下に電熱を敷いて、電熱のマット。で、あったかくして、で、温度を管理して、その上にトンネル、ビニールのトンネルをかけて、アーチの、ほら、支柱やって、何個もやって、ビニールで保温してっていう風にしてやったりするんだけども、とてもじゃないけど、それを用意する場所も、手間もお金も俺ないんで、まあ、こういう感じでやってます。これだったらみんな家でできると思うんで、俺もこれをね、ベースに商売にしようっていうわけじゃないから、自分で食う分と思ってやってるんで、こんな感じでやってます。まあ、あとは水やりの量とか気をつけてもらえればできると思うんで、皆さんも家の中で温度がね、だいたいその栽培に適した温度っていうのが、だいたい裏に書いてあるんで、これは書いてないな。書いてないけれども、まあ、ネットとかで調べてもらえれば、だいたい何度から何度っていうのは出てくるんです。トマトなり、ナスなりさ。それに適した場所を選んでやってもらえれば。ね、そういう資材とか、いっぱいビニールハウスとか、トンネルとか、サーモスタットとか、集めなくてもできるんで、やってみてほしいなと思います。できれば固定種で。で、その種を取り続けて、で、種も財産として自分で持っておくっていう形でやれればいいんじゃないかなと思います。で、今回の俺みたいに、本来の理想では、自分の畑の土を使って、肥料も作ってやればいいんだけども、こういうふうに若干のね、難易度を下げてやるっていうのも俺はありだと思うんで、今いろんな事情もあるしね、販売するんだったらダメだよ。自然農法のものですって言って登録して認証もらってやるとか、有機ジャスですとか言って認証もらってやってる時にこういうことすれば罰則あったかな、まあルール違反になるんでダメだよ。だけど俺はそういう認証を受けてないし、自分で食べる分だし、その販売もこれは販売するもんじゃないから、販売もやめてるんで、こういう感じで、いいです。大丈夫です。皆さんも家庭菜園だったら大丈夫です。ただそれを有機だとか言って、認証を受けてるのにこういう資材を使ったとかさ、やるとダメなんで、そこだけは気をつけてね。家庭菜園だったら何も問題ないです。自分で食べる分、人にあげる分であれば、ね、大丈夫なんで、やってみてほしいなと思います。とりあえず今回シンクロナスと、お茶だけどファーストトマトの種まきやってみました。発芽早く発芽したらいいけどね。温度の管理が適切であればまあ3日とかかな、4日ぐらいだと思うけど、まあ1週間ぐらいかかると思うな、冬場だしね。まあ早く芽出てくれることを楽しみにして今日は終わりにしたいと思います。